ゼドーバウンスになってから俺の勝率上がった気がするんだよな。チャラルシも言ってた、ゼドバンが効いてんのかもねって。ああ、俺そういえばビクターのスキンたくさん持ってんだった。これが一番好きなんだよね。なんかこれが好きな人いるけど訳がわからん。俺これ言ったかと思うよな。これが一番好きマジで。 C3PO じゃねえよ。一気に弱そうになったな。やめろ。じゃあ待ってくれ。俺のビクターの C3PO ってのやめてくんない？ダサくねえって。C3PO にティアワンサブスクライブギフト宣言する。やめろっつの。きた。よーし、行きましょう。ほら、やっぱ一番かっけえって。たまらんな。久々だな、ビクティ。ビードパも言ってたから、ビクターの E は避けられないって。その通り。ちょっと怖さある。ファーストブラッド。ん？敵を倒しました。ロームしたの？え、ロームしました。あ、何ロームしてんのお前。してんのじゃお前は。レーンをプッシュして敵はマナがないんでウェーブプッシュできません。何？怖っ。え、なんかやっぱ味方が倒されました。敵を倒しました。はあ、あるんだ。ちょ、ごめん。ちょ、ごめんなさい。ちょ、帰ります。ナイス。だ、ごめん、俺スキルがないわ。あとお任せします。キリングスプリーもうこう、そうなの？もうビクターの R ファームってしちゃいけないの？やっぱ2年経つとロールって変わるんだな。危ない。危ない。歩いて避けられると思ったんだけどな。全然ダメだった。ゴリゴリヘルスが削れていったわ。なんかフラッシュ切りたくなくなってきたんだよね、オリアナとか使ってると。俺セロスさんのプレイ見てからさ憧れちゃって、呪いにかかってる。セロスの呪い。敵のダブルキル。最悪最悪なんだけど。アーリロームしてるしブルー取れねえし、もう終わりなんだけど。このミッターいねえようなもんだろ。何もしてないんだけど本当に。操作確認って感じ。アーリギャンギャンロームしてるし、ごめん。ナイス。これ触ってない？これ気のせいだよね。
取れるよこれ。取るぞ。いいね。味方がタワーを破壊しました。カンボ出します。はい。味方が倒されました。ワード壊しませんか。うんめえ、うまっ。味方がタワーを。ああうま。ああうま。はっきり言ってごめん、全く分からん今のところ。強さ前のビクターがどんなのかも忘れたわ。今日はね、どうにかしてこの 20% のスローを感じたいんだけど、当たらんもんな。味方が倒されました。ごめんごめん、死にかける死にかける、ごめん。俺なんか強さを感じろ、強さ感じろ、強さ感じろ、なんか出ろ、なんか出ろ、なんか出ろ。出たか、味方のタワーが。わからん、やべえ、わかんない。今出たのかな、強さ出た、今出た、強さ。味方がタワーを破壊しました。味方がタワーを破壊しました。キャノン、わら、4v4 だしな、キル差が3しかないのが笑う。もしかしてキャノンってあんま興味ないの。キャノンの気に入りじゃない。こういう時に一番積むとエグいのがポータル。なんでアフ食えてまともな試合になってるんだ。一人散歩してるだけだから。よくねえな。ビクターで行こう。火力落ちすぎない。イグイ光線。ロード。両手戻って。俺いなくても殺せそう。もらいます。ノープ。フラッシュだ。油怖。えと。敵を倒しました。マジで。なったのでは。通電のアトリッチベインと仮面が違い。これ勝てるよ多分。どれだよ。わきわからんは4レベやん。え、スロートリプルキル。わらわら、何しに来たのってか。ブリシャスはめっちゃ感じる。ビクターが強いから勝ってるってことで。オッケー、ほっと誰が行くにゃ。お散歩楽しいね。なんかあれだな、このチャンプクールダウンが欲しいな。シャットダウン。出てるこれ。動け動け、フルト動け。マナかついな。ルーデンズエコーでいいかも。はい、危な。死にかけやん。危ね。やってるかもしらんよな、これ。うわ、これ美味しそう。シャットダウン。俺の待ってくれ、俺の Q が。ああまあいいわ、ちょっと Q と E が頑張ったわ、超美味しかったけど、まあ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 ええわ。 Q もなんか変な A キャンセルしまくったし、 E も斜め入れたし、大丈夫、シルダル。行って待ってくれ。危ない。
喋ってローム耐えてくれた画面のおかげだよね。おちゃんとしてたら全力を見えるよ。わあ、スロー今感じた。感じました。ねえ、ゴッドサポートだ。ゴッドサポートすぎる。危ねえ。生きるのか。もう死んだと思った。切ってみるか。どうなんのこれ。わけわけ、ちょっと待って。あ、そうか。あ、え？え？スマートキャストってなんだ？あー、俺スマキャス外すジャンプブラッドしかいないからさ、スマキャスってこういうことか。うわ、これもおいしそう。ここ R、 いや、あれ動かして、敵のダブルキル、敵を倒しました。頭大丈夫か。ランブルのルートもスマキャス聞いてなかったの俺。味方がタワーを破壊しました。味方がインヒビターを破壊しました。ちょ、練習せなあかん。これいい練習せなあかんぞ。キリンスクリーン。何これ、ビビタってこんな難しかったっけ。スキルがない。よくねえなーそれ。シャットダウン。レジェンダリー。シャットダウン。菅原の兄貴、この間頼まれたブーツ手に入ったんで報告しようと思いまして、いやー携帯に連絡したんすけど電源切れてるみたいでこっちですんません。まもなく敵の家の人に返します。どんなキャラ、の場所にまた持っていきますわ。よくねーな。倒しましたの話は後ほど連絡お願いしますよ兄貴。あ、誰だお前。敵を倒しました。何もスキル当たらん。一個もスキルが当たらんのだけど。いや、バロン行こうぜ。バロン行こうぜ。こんな難かったっけ。こんな難かったっけ。取っちゃう。え、ウルト打っちゃう。ウルト打って CC 与えちゃう。はめよ。むずいんだって。 Q とか W とか E しながら R 動かすの無理だ。無理すぎる。あれ、ビクターの R ってさ、最初打ったやつにずっとついていかんかったっけ。スタンミさん紅白出るんですね。公式ツイート見ました。スカさん側の赤組がなんかメンバー強そうですが、その中でちょっと気になったんですけど、なんでジャッキさん生首なんですか。生首じゃねえ。やったんですか。うん、まあいつもあの人やってるよ基本は。敵を倒しました。あ、敵を倒しました。ピンって言われてもな。味方が倒されました。シャルさんだけ腹まで出てるのなんて。潜在の顔アップがないんじゃない。動け。どこからある？ある、あるとこ。わらわら。
ほどね。ルデンゼイコの方がいいな。マナカツイは。これこれでいいんじゃない。これでいいんじゃない。ちょっと待って、マルチタスクすぎる。ノーミス追いつかねえよこのジャンプ。難しいってばよ。あ、でもウルトの CD 早いな。味方がタワーを破壊しました。味方がタワーを破壊しました。難しい、これ慣れる前時間かかるわ。